光浴。そう、日光浴。じゃ恒星だからいらんっていう人もいるんだけど、夜行性でもね、日には当たってると思うんですよ。で、1分から、まあ、30分、もう1分でいいですよ。で、この UVB を浴びてほしい。で、UVB はガラスとかプラスチックを通さないです。だからこういうのに当たる上は網にしといて、から日の当たる窓に置いててもガラスだったら通らないから窓を開けて網戸越しに当ててほしい。ただしこれから暑くなるからね、熱中症とかにならんようにねしなきゃいけないから見てた方がいいですよ。だからまあ短い時間でいいで、浴びることによってこの UVB を浴びると、僕らもそうだけど体の中のビタミン D がね、活性型ビタミン D になるんですよ。活性型ビタミン、そうするとこの活性型ビタミン D がカルシウムとリンのバランスがよく正しく取ってると、カルシウムの代謝を良くしてくれる。でカルシウムとリンのバランスは 1.2 対1です。だいたい1対1ぐらいだけど、昆虫はリンがめちゃめちゃ多いということで、カルシウムはほんと少ないから昆虫しか食べてないと低カルシウムになっていろんな症状が出てきちゃう。それとあと日光浴するとですね、免疫力が上がると思います。治す力が上がる、それから殺菌作用もあると思いますから、うん、やっぱりやってました。日に当てると夜行性だからいいっていうふうに言われるケースもあるんだけど、私はやった方がいいかなと思う。やれる範囲でいいですから、やってください。はい、すみません、ごめんなさい。じゃあ今日は薬は何も出しませんので、はい、この場でちょっとできる範囲の措置だけやらさせてもらいましたけど、ご質問ありますでしょうかね。特にない。大丈夫です、はい、はい。じゃあまあちょっと観察してね、起きなきゃ電気は、はい、もし起きるようだったらちょっとその時に当たりにしてください。はい、すいません、お待ちました。Thank you.